やす子は人選ミス。日テレ、24時間テレビ、旧ジャニ排除も後悔。例年にない不安材料。日本代表が史上最多のメダルを獲得し、過去一番と言ってもいいほどの盛り上がりを見せたパリ五輪。日本時間の8月11日に迎えた閉会式までの間、テレビはオリンピック一色。各局とも高い視聴率を稼ぎ、まさに五輪バブルだった。しかし、終わってしまえば平常の番組構成に戻らねばならないため、制作陣は視聴率獲得に頭を悩ませることになるという。写真、刑務所の方が豪華やん。やす子が公開した24時間。ランナーの夜ご飯特に、月末にビッグイベントを控えた日本テレビの関係者は不安に駆られているようで、8月31日から9月1日にかけて放送される、毎年恒例の24時間テレビ。今年は例年にはない不安材料がある。6月に三浦あさみアナが局を代表して謝罪していたが、系列の日本海テレビジョンの元幹部社員が、24時間テレビの寄付金などを着服したことが大きなニュースとなった。番組に大きな変化。同番組は長年にわたってチャリティー番組として放送されているが、近年はチャリティーのあり方についても色と指摘されるように。番組公式サイトでは続けることでしか信頼を回復することはできない。と説明していたが、系列局の関係者はこう語る。チャリティーが番組のコンセプトとして柱である限り、その要素をなくすことはできないでしょう。しかし、最近は、不幸を売りにしている、とか、わざとらしい、といった批判が増えてきていますし、出演者のギャラの問題も何年も前から指摘されています。タレントに払うギャラをすべて寄付したらいいだろう。それができないのだったら、もうやめた方がいい、という声は確かに増えています。そんな声の影響か否か、今年の番組には大きな変化が見られる。まず、番組のサブタイトルが、愛は地球を救うから、愛は地球を救うのかに変更された。また、長きにわたって旧ジャニーズ事務所所属タレントが起用されてきたメインパーソナリティが廃止された。タイトルが断定形から疑問形になっていることで迷いが出ているように見え弱気になっていると感じた人も多いはず。日テレはキー局の中で最も旧ジャニーズ事務所とのつながりが深いと言われていたので、そのイメージを払拭するために番組の特徴で売りでもあった旧ジャニーズタレントの出演を抑えたのでしょう。しかし局内では、そんな必要があったのか、無理しすぎではないか、という声が上がっています。というのも、年々下がってきた視聴率を維持できていたのは、旧ジャニタレの人たちのおかげだとみんなわかっていましたから、日本テレビ関係者からも懸念の声。チャリティーを謳っている番組に旧ジャニーズのタレントを出演させることで、クレームが殺到することを懸念したのは想像にたやすい。番組の視聴率が下がることを案じ、早い段階で今回は起用の見送りを決めていたというが、今になって後悔している関係者は多いという。フジテレビの27時間テレビが成功を収めたことで、スタッフは早まった。と思ったでしょう。27時間テレビには、旧ジャニーズ事務所、つまり現在のスタートエンターテインメント社所属のタレントが多数出演していましたからね。すでに世間は、日テレが気にするほど旧ジャニタレに対する拒否感はないのでしょう。そもそも彼らのファンは騒動が起きてもファンを辞めることはしませんでしたし、その数は相当なものですから彼らの起用で一定の視聴率は見込めたと思います。制作会社ディレクター。不安要素は他にも、番組の目玉でもあるマラソンの今年のランナーが、お笑い芸人、やす子に決まったことに異を唱えるスタッフもいるという。あのマラソンは、
完走できるかできないか、ギリギリのところで頑張って必死に走っている姿を見て、視聴者は感動するもの。安子さんは元陸上自衛隊の隊員ですよ。施設化部隊所属だったとはいえ、他の隊員同様、過酷な訓練を受けているはずです。辞めてから時間が経っているとしても、マラソンくらいわけないと思いますし、余裕で走り抜いてしまうかもしれません。また反対に、苦しい表情を見せられてしまうと、かえってわざとらしいと思ってしまう視聴者も出てくるでしょう。口には出しませんが、人選ミス、だと思っているスタッフも多い。同制作会社ディレクター。YouTuber、フワちゃんとの SNS トラブルでも、思わぬ形で注目を浴びたやす子。フワちゃんの活動休止発表によって、24時間テレビで2人が気まずい共演をする事態は避けられた。しかし、もし不安要素があったとしても、そもそもチャリティー番組なのだから視聴率に過敏になる必要はないはずだが。